。ブレーキローターの隙間に小石が挟まっていましたね。これはブレーキローターの下側のところですね。ここです。ここです。そして取れました。これがここです。こいつが挟まっていましたね。見てみましょう。傷はここに削れたような傷がありますね。これですね。